どうも皆さんこんにちは、工藤です。3月9日水曜日の夕方まで行かないかな、おやつぐらいの時間ですね。3時44分でございます。はい、ちょっと今日はこの時間に撮って、夜は夜でやるんですけど、はい、急遽撮ることにしました。はい、今日の朝ね、Apex もしくはヘブ版の配信をやろうかなって思っていたんですが、あれから結局 Apex をちょっとやってみようかと思いまして、先にね Apex をちょっとやってみようかなと思って、あのプレステ4で Apex やろうとしたんですが、簡単に言うと遊べなくてですねはい、プレステ4でもう遊ぶことすらできなくて、でちょっとそれに関してはまたあのね、また後日別の配信で話そうと思うんですけど、はい、Apex がちょっとね、なんか遊べなくてですね、プレステ4で。パソコン版を多分インストールしたりとかすれば遊べるとは思うんですけど、プレステ4版がなぜかね、ダメで、ちょっとその辺をこうドタバタしてました。はい、なんでプレイできないんだ、いろいろねこうやってたんだけど、調べたりしながらやってたんだけどうまくいかなかったんで、ちょっとはいなしになりました。でまあヘブ版をやればよかったんだけど、今日ねちょっと荷物っていうかアマゾンからねちょっと買ったものが届いたんで、まあちょっとその開封もやったりとかしてて、で届いたものに関してちょっと喋りたいことがあったんで、急遽、はい、撮っております。はい、なのでゲーム配信はちょっとまた明日かな。ちょっと Apex はねどうなるか分かんないかな、ちょっとごめんなさい。 Apex はパソコンでやるかは分かんないけど、現状プレステ4でねなんかもう遊べなくなっちゃってんでなってんでってなっちゃってるので、なんとかね遊べるようにしたいんですけど、今いろいろやってる最中です。はい、この配信は、今日ついさっきなんだけど、ついさっき届いた Amazon から届いた荷物に関するちょっとお話をしていこうと思います。はい、で、何のお話なのかっていうと、簡単に言うと Amazon からとある商品が届いたんですけど、それをね返品しようと思ってます。はい、思ってるっていうか、あのこの配信の中で返品していきます。はい、Amazon のね返品って私今までなんだかんだずっと Amazon 使ってきたんですけど、一回もおそらくないんだよね。 Amazon で返品手続きというか返品したことって一回もないと思うんだよね。でなくて、でちょっとどうやって返品したらいいのかもよく分かってなかったんですけど、いろいろ調べてみたら、そんなに難しくないっていうことが分かったので、どうせだったらちょっとクズラジでね話しながら記録にも残しておこうかなということで、はい、Amazon の返品手続きをちょっとやっていきます。はい、でやっていく前にですね、私が何を一体買ってなんで返品するのかっていう話をちょっとさせてください。はい、ですね、私そのパソコンで、そのパソコンっていうかパソコンもそうなんですけど、パソコンとかAndroid、iPhone もあるんだけど、そういったデバイスで、クラウドゲーム、主には Xbox のクラウドゲーミングとか、あとは今日の朝結局やらないって言った GeForce Now とかもあるんだけど、その手の、ゲームを、遊びたいってなった時に、コントローラー欲しいなと思ったんですよ。はい、で、私 Xbox のコントローラーを今回購入しました。はい、Xbox のコントローラーはね結構パソコンゲームとかにも結構対応してて、使えるので、で私持ってなかったんですけど、今までプレステ4のコントローラーくらいしかね、現状はもう使ってるもので言うとそれぐらいしか持ってないので、なので1個 Xbox のゲームコントローラーあってもいいかなと思って、はい、今回購入させてもらいました。はい、で、それと合わせて一緒に買った商品を今回ちょっと返品していきます。はい、で、Xbox のコントローラーって私今回初めて買ったので、あんまりよく分かっ
なかったんで、あのいろいろ調べたんですよ。なんかいろいろ必要なものがあるって聞いてて、で、まあ、具体的に何が必要かっていうと、プレステ4のコントローラーとかプレステ5もそうかな、もしてまあコントローラーの中にもバッテリーがもう内蔵されているので、コントローラー自体を充電するっていうことがまあできますよね。うん、もちろん有線でつないで有線で使うこともできるし、ワイヤレスで使うこともできると。ただワイヤレスで使うときはコントローラーのバッテリーをまあ充電しておかないとまあプレイできない、使うことができないっていうのがまあプレステ4のコントローラーだと思うんですけど、まあ Xbox のコントローラーって有線では全然問題なく使えるんですが、ワイヤレスでプレイする場合、別途自分でそのコントローラーの裏側に電池を入れるか、もしくはそういう、バッテリー、充電ができるバッテリーを入れるかっていうのをしないと、ワイヤレスとして使えないんですよ。うん、そこがねちょっとマジっていう感じだったかな。うん、なんとなくなんか聞いたことあるような気はしたんだけど、今まで Xbox のコントローラー買ったことなかったから改めて調べたんだけど、やっぱりそういうことみたいで、で今回ね、まあ、Xbox のコントローラー今手元にあるんだけど、はい、裏側をカパッて開けたら、まあ、電池を入れる単三電池2本だったかな。うん、単三単四単三だったかな。あれちょっと待って、ちょっと開けてみますね。炭酸だね、この大きさはね。うん、炭酸電池2本必要で、で電池を入れておかないと、まあワイヤレスでコントローラーを使うことはできないというふうになっております。はい、で私この前ね、エネループ、充電池、充電できる電池を購入したので、まあそれを使えばいいっていうところでもあるんですけど、ただ充電池の場合、まあ、コントローラーって結構使うじゃないですか、ね、ゲームするってなるとさ結構使うので、でワイヤレスで基本的にプレイしたいから、充電なくなったってなったら毎回毎回その後ろからカチャって出して電池出して、まあ、充電池充電してっていうのはちょっとめんどくさいなと思って、うん、もうちょっと使用頻度の少ないさ、例えばテレビのリモコンとか、あとなんだろう、まあ、私そのズームのねオーディオインターフェースのポットトラック P4 っていうやつ、まあ、これも電池入れたりする場所があるんですけど、それにまあ電池エネループ入れたりしてますけど、まあ、この辺は正直電池の、まあ充電の頻度もそんなに高くないし、うん、いいと思うんだけど、エネループは多分入れたら入れたで、まあ何時間何十時間かは持つんだろうけど、でも結局やっぱり電池を取り出して自転しなきゃいけない、しかも結構使うことになるから、結構な頻度で多分、うん、充電しなきゃいけないなっていうのを考えて、ちょっとどうすっかなって思ってたところに、スマーツリー、これなんて言うんだろう、スマねメーカー名だと思うんだけど、スマーツリーかな、ちょっと英語でね SMATREE って書いて、まあ、スマートツリーなのかな、スマーツリーなのかなっていうメーカーの Xbox のコントローラー用の、まあ、充電スタンド と、充電用のバッテリーか、バッテリーと充電スタンドがセットになった商品が、ありまして、それを、購入することにしたんですよ。まあ、いろんな、まあ、ブログとかネット上の評判とかを見て、うん、これおすすめだよって書いてあったんで、ちょっとそれを購入してみようかなと思いました。はい、値段もね3000円くらい、うん、充電スタンドとバッテリーが、コントローラー2個用の充電スタンドなんですけど、バッテリーも2個ついてて、で3000円くらいかな、うん、確か、うん、で買って、まあ、安いし、まあ、いいかなと思って、うん、で買ったんですよ。で買ったんですけど、なんていうのかな、このスマートツリー、まあちょっと読み方よくわかんないから、スマートツリーって呼びますけど、スマートツリーのストアに行くとですね、なんかね似たような商品がね2つあるんですよ。はい、
まあこれ私のミスといえば私のミスでもあるんだけど、一つが、3180円で売られている、スマートツリー XBOX シリーズ XS 充電スタンドプラス 2000mAh バッテリー2個セットっていう商品がまず一つね。でもう一つが、スマートツリー XBOX One 充電スタンドプラス 2000mAh バッテリー2個セット。で、こちらが2999円。まあ、200円も、ね、値段差ないんだけど。うん。っていう商品が2つあります。はい。で、私、この安い方の2999円の方、現状ね、私値段いくらで買ったかちょっと覚えてないけど、2900でもいくらぐらいだったかな。ちょっとだから、先に前者の方よりも安い方を買ったんですよ。で、Xbox One 充電スタンドっていうの。うん。で、私よく分かってないから、Xbox のこと。よく分かってないから、まあ、なんか、パッと見同じなんですよ。うん。載ってる画像も、ほぼ同じ。うん。同じです。全く同じと言ってもいいぐらい。で、どっちも同じ商品なんじゃないってちょっと私は思ったんですよ。うん、今改めて見る、ちゃんと文章のタイトル見ると、一番最初の先頭の文字が、Xbox シリーズ XS 充電スタンドって書いてるか、Xbox One 充電スタンドって書いてるかっていう違いはあるんだけど、この商品のね、説明というか、その画像がね、全く同じで、まあ、英語で書いてるか日本語で書いてるかみたいな違いはね、あるんだけど、それぐらいしかなくて、値段がちょっと安いんだよね、だから私が買った方は。うん。で、私が買った方はですね、Xbox One 用の充電スタンドらしいんだけど、まあ、その載ってる画像を見ると、Xbox シリーズ X、シリーズ S に対応してるって書いてるんですよね。うん。書いてて、で、しかも説明にも対応機種 Xbox シリーズ X & S で Xbox One とかって書いてあるんですが、そう、私だからそれを見て対応してるんだったら、じゃあ問題ないねって思って安い方がいいじゃんと思って買ったんですよ、こっちを。安い方をね。うん。で、買ったんだけど、後で調べてみたんですよ、ちゃんとね。買ってから気づいたんで、まあ、注文した後に、まあ、ちょっと気づいてしまったというか、まあ、気づけてよかったんだけど、気づいたんですが、ですね、Amazon って、そのカスタマー Q&A っていうところがあるじゃないですか。その、なんか質問に対してお客さんが回答してくれるのかな、うん、があるじゃないですか。で、そこをパッてこう、なんとなく見てたんですよ。うん、で、見てたら、ですね、2020年11月10日に新しく発売された Xbox シリーズ X、シリーズ S のコントローラーには対応しておりますでしょうかっていう質問があって、おーおーと思って。で、見たら、対応してないですって書かれていて、付属の専用バッテリーカバーの形状が Xbox シリーズ X のコントローラーとは異なっていて装着できませんでした。Xbox One のコントローラーを Xbox シリーズ X に認識させることは可能なので、全く無駄な買い物ではないですが、これから買うのであれば Xbox シリーズ X のものを買うのをお勧めしますと書いてあって、うん、なんかね、そのケースじゃないの、なんだ、カバー、バッテリーカバーみたいなのが付属してるらしいんですけど、うん、あ、書いてありますね。そのパッケージ内容の中に充電ステーションが1つで、バッテリーカバーが2個、バッテリーが2個で USB ケーブルが1本っていう形に書いてあるんですけど、ここのね、この商品ね、ほんとね、分かりづらいし、絶対勘違いする人いると思うんだけど、このバッテリーカバーをさ、ちゃんと、Xbox、シリーズ X 用とか、Xbox One 用って書いてくれてないんですよね。単純にただバッテリーカバーとだけ書いてあって、うん。で、普通に Xbox シリーズ X 対応してますみたいな感じで書いてあるから、あ、対応してんだったらいいじゃんと思って私買っちゃったんだよね。うん。だけどお客さんの質問の回答を見ると、やっぱり
付属してるバッテリーカバーがそもそも Xbox シリーズ X に対応してないから、装着できないから使えないよっていう風に、はい、言われております。はい、だよね。そうだからバッね、多分ね、おそらくバッテリー の, その充電スタンド自体は問題なくシリーズ X に対応してると思うんだけど、そのバッテリーカバーが多分 Xbox One 用なんじゃないかなと思うんだけど、でもね、商品の説明に何も書いてないの、それね、めちゃくちゃ、まあ、意地悪というか、これ悪いと思うんだよね。だから最初、だからそのなんでこれ同じような商品、値段違うのに同じような商品が2つあるんだろうと思って、よくわかんねえなと思って、安い方がいいじゃんと思って、こんな高い方を買う人いるのかなと思ったんだけど、改めて見ると、だからタイトルが Xbox シリーズ XS 充電スタンドになってるか、 Xbox One 充電スタンドになってるかの違いしかなくて、両方とも書いてることほとんど同じなんだよね。その対応機種も Xbox シリーズ XS 対応してて、1にも対応しててみたいなこと書いてあるんだけど、実際こうちゃんと見てみると、バッテリーカバーが高い方、まあ、200円ぐらいしか違わないんだけど、高い方には多分シリーズ X 用のバッテリーカバーがついてて、で、私が買ってしまった Xbox One 用の充電スタンドには Xbox One 用のバッテリーカバーしか入ってないっていう感じになってるんだと思います。はい、いや本当にね、ちゃんと書いといてくれって感じ、本当に。だから今回私初めてだから返品します。はい、多分その商品自体はね、大して悪いものじゃないんだと思うんだけど、ちゃんとね、何が違うのかって書いといてほしいよね。そのタイトルだけでさ、Xbox シリーズ X なのか、1なのかっていう違いしかないだとさ、分かりづらいし、しかもどっちもシリーズ X 対応って書いてあんのに、結局バッテリーカバーシリーズ X 対応してないんじゃ意味ないじゃんっていう、って感じでございます。はい。まあ、なかなかね、私と同じこの Xbox 用の充電スタンドを買う人はなかなかいないとは思いますけど、まあ、そういった商品にちょっと今回ね、出くわしてしまったので、まあ、皆さんにもね、ちょっと警告というか注意してねっていう、まあ、そういった商品も結構ね、Amazon ではあったりするんで、なんか載ってる画像全く同じで、値段ちょっとだけ違うだけなのに、何が違うんだろうってわからない商品って結構 Amazon あると思うんだよね。同じストアから出てて、なんか全く載ってる画像とか説明もほとんど同じこと言ってんのに、あれみたいな、なんで値段違うんだろうみたいなね、そうあったりするから、一応皆さんにも注意っていうのと合わせて、これから Amazon の返品手続きをやっていきたいと思います。はい、まあ、簡単らしいんで、まあ、多分すぐ終わると思うんだけど、はい、じゃあやっていきましょうか。はい、で今回その注文したスマートツリー Xbox One 用の充電スタンドを返品した後は、スマートツリー Xbox シリーズ XS 用の充電スタンドを改めて購入します。はい、なのでその方法っていうか段取りでいこうと思っております。はい、いやー、騙されたというかね、多分この後ね、その返品理由を書かなきゃいけなくて、返品理由によってはね、返品の際の配送料をちょっと私が自分で負担しなきゃいけないっていうことになるんだけど、ちょっとそこがね、あんま気に食わないんだよな。だって商品の説明ちょっと悪すぎるもん。ちゃんとさ、Xbox シリーズ X 用のカバーが入ってるとか、Xbox One 用のカバーが入ってるってちゃんと書いといてほしいよね。こんな似たような商品出さないでほしい。Xbox One 用の充電スタンドがもう多分ね、古いんだよね、Xbox One 用の充電スタンドの方が。で、古いんだったらもう古い方をさ、なくして、Xbox シリーズ XS 用の充電スタンドだけでいいじゃんって思うんだけど。
うん、だって Xbox One にも対応してるんだからさ、もっと古いやつには対応してないのかもしれないんだけど、いやでも対応してんのか、対応してるって書いてんだよ。いや、わかんねえな、本当に。まあいいや、とりあえず、じゃあ返品やっていきます。まずね、返品の方法なんですけど、まず Amazon のトップページいきますよね。あ、今回私はパソコンでやっていきます。はい。スマホアプリ版でもいけるらしいんですが、はい。ちょっと今回私は、パソコンのウェブ版の Amazon でやっていきます。そうですね。まず一番最初、注文履歴に行きます。ウェブ版だと、まあ、右上にあるのかな、カートの左隣かな、に注文履歴っていうのがあるんだけど、返品もこちらっていうふうに書いてます。はい。そこからまず注文した履歴が見れるんですけど、そこに、まあ、最新の注文履歴がこう順番にね、上から並んでいて、で今回私が注文した、商品が出ているので、商品の返品っていうところを選びます。上からね、配送状況確認、商品の返品、ギフトレシートを共有、出品者を評価、商品レビューを書くみたいなのがあるんですけど、まあ、上から2番目の商品の返品を、クリックします。はい。で、まあ、言ってなかったんですけど、今回私の、さっき言った Xbox の充電スタンドと一緒にですね、注文したものがあるので、はい。それは別に返品しない。それは普通にまあ、いい商品だったんで、もう開封して、ね、使うつもりでいるんで、それは返品しないんで、とりあえず返品したい商品だけを選んでチェック入れます。はい。まあ、元からチェック入ってるんですけどね。はい。チェックを入ってるんですけど、まあ、とりあえずそれを選択するっていう形になってますね。はい。で、返品の理由だね。うん。ここが多分大事。上から行くと、amazon.co.jp 以外でより良い、やりやすい商品を見つけた。性質や品質が良くない。手持ちのアイテムとの互換性がない。こっちかな？手持ちのアイテムとの互換性がないかな？商品がしっかりと梱包されていなかった。お届け予定日までに届かなかった。付属品や特典が不足している。商品に配送中にできた目立った傷や破損がある。注文した商品とは違う商品が届いた。注文に不具合または損傷がある。注文していない商品が余分に余って入っていた。都合により必要がなくなった。注文した覚えがない。サイト上の説明と違った。まあ、前もってね、いろいろちょっと調べて、もう決め、どれにしようかなって見てたんですけど、選ぶとしたら、手持ちのアイテムとの互換性がないっていう理由か、まあ、サイト上の説明と違っただよね。うん。手持ちのアイテムっていうのは、その Xbox シリーズ X。のコントローラー。私が今回買ったのはそのワイヤレスコントローラーなんですけど、Xbox シリーズ X 用のね、うん。だと思います。はい。最新のコントローラーなので、はい。で、それと要は互換性がない。要はバッテリーのカバーが多分対応してないっていうところで返品するのか、でもそれだとなんか私がなんか間違っ、どうなんだろう。だから多分理由によっては、まあ、後で細かくね、多分文章で打つことになると思うんだけど、どっちかな。でもサイト上の説明と違うよね、でも明らかにさ。Xbox シリーズ X 対応してるって書いてるけど、実際バッテリーカバー対応してないよっていうことだから、やっぱサイト上の説明と違ったかな。うん。かな。はい。説明の問題点を説明してください。あ、だね。コメントをご記入ください。ウェブサイトの説明の問題点。じゃあ書いてみますね。商品の説明では、Xbox、シリーズ X/S に対応していると記載がありますが、
カスタマー Q&A をによると、バッテリーカバーが商品の説明では Xbox シリーズ XS に対応していると記載があります。あるんだよ。そう、対応してるって書いてるんだけど、記載がありますが、カスタマー Q&A によるとバッテリーカバーが Xbox シリーズ XS に対応して知っていないと。待ってよ、どうしようかな、なんて言うんだ、カスタマー Q&A のところにね、出品者もね、いろいろ回答してるんだよね、別の質問とかで。旧 Xbox コントローラー用のバッテリーだから、商品のシリーズ X には対応していません。っていうふうにコメントしてる人もいたり。だから結局、わかんない。バッテリーも多分使えないのかもしれないね。してない。いますが、カスタマー Q&A によるとバッテリーカバーやバッテリー自体が違います。どうしようかな、バッテリー自体が Xbox シリーズ XS に対応していないと記載があります。対応してないなら対応してないってちゃんと書いてほしいよね。対応していないのであれば、きちんと対応していないと記載しておいてほしかったですと。記載して商品の説明では Xbox シリーズ XS に対して対応していると記載がありますが、カスタマー Q&A によるとバッテリーカバーやバッテリー自体が Xbox シリーズ XS に対応していないと記載があります。対応していないのであればきちんと対応していないと記載しておいてほしかった。だからね、バッテリーは多分ね、充電スタンドは対応してるってことなんだと思うんだけど、多分。まあでもいいか、これでね。まあ伝わるでしょう。これ文字数も制限があるんで、ね、200文字くらいかな。とりあえずこれでいいか。もし仮にね、これでいや、お前に、なんか、
お前が悪いな、ちゃんと見なかったお前が悪いって言われたら、まあ送料だけ負担すればいいだけなんで、まあいいでしょう、とりあえず。はい、じゃこれで次に進みます。よし。で、手続き方法なんだけど、クレジットカード、支払いしたクレジットカードの方に、返金手続きを済ませるっていう方法と、あと Amazon のアカウントの、まあ、ギフト券残高に返すっていう方法がある。2つがあるんですよ。だからお金を どうやって返すかっていう問題ね。なんですけど、Amazon のアカウントのギフト券に、返す方が、なんか処理が早いっていうふうに聞きました。はい。だからとりあえずこっちでいいかなと思ってます。うん、まあどうせね、この後別の Xbox シリーズ X 用の充電スタンド買うんで、まあうん、こっちでいいかな。はい、アカウントのギフト券残高でいきます。はい、次に進みます。で、変装方法だね。変装方法なんですが、一つがヤマト運輸の営業所に持ち込み、過去返品用のラベル印刷不要。まあ、ヤマト営業所に持ち込んで変装するっていうやり方。ただ、私の家の近くは、ヤマト運輸の営業所ちょっとなくて、車で行かなきゃいけないのでめんどくさいから、ちょっとやだね。これは対象の店舗に持ち込み。お近くの PU、プボなんだ、PUDO、またはファミリーマートに持ち込む。ファミマもまああるっちゃあるけど、車で行くのめんどくさいから。ヤマト運輸の集荷だよね、やっぱね、一番便利なのね。ヤマト運輸の集荷、返品用ラベル印刷不要。指定の日時に集荷に伺います。商品を梱包して集荷にお渡し。まあ、集荷先はね、届けてくれた私の、まあ、家の住んでるところでいいんですけど、そうだね、明日行ける？あ、早いな、もう行けるな。明日の午前中にじゃあ頼んじゃうかも。ね。明日木曜日3月10日の8時から13時っていう指定ができるんだけど、もう午前中でいいよな。なんもないよな、午前中。ないはず。大丈夫か。14時から16時にするか、それとも。いや、午前中でいこう。うん、ヤマト運輸の集荷、返品用のラベル印刷不要の、集荷は明日ので、午前の8時から13時の間で指定します。はい、じゃあこれでいきましょう。返品手続きを開始と。OK。で、返送手続きに進んでください。で、とりあえず手続き自体は済んだんだけど、商品を梱包して集荷をお待ちください。ヤマト運輸が着払い伝票を持参の上集荷に伺います。ご不在の場合は不在票投函。返品受付 ID の異なる商品を一箱で返送する場合や、集荷をやめて持ち込みで返送する場合、すべての返品受付 ID メモしてご同梱ください。うん。この後どうしたらいいんだろう。とりあえず梱包だけしとけば、あとヤマト君の人が待ってればいいだけなのかな。届け先とか書かなくていいよね。一応なんかメールが送られてきてるって言ってるんだけど、これか。工藤様、Amazon ご利用ありがとうございます。返品リクエスト受け付けました。OK。 だからあとは梱包して待っとけばいいってことだよね。うん、ヤマトの人が多分来ると思うんで、はい、OK です。多分 OK なはず。商品を amazon.co.jp まで返送いただければ手続きは完了。うん、ヤマトの人が多分来て、
多分着払い用の伝票も多分持ってきてくれるんだろうね。もう宛先も書いたやつが、おそらく、うん、はい。というわけでなんとか手続きは終えることができました。はい。いやー本当にね、まあ、人生初めてのAmazon 返品手続きでしたけど、なんかすごいすんなりいったね。うん、私の前の話の方が長いくらいでした。はい。本当にね、今回 あの配信の概要欄に、私がね、間違えて買った商品、もしくは、あとその、本来買うべきだった商品、2つ貼っておくんで、もしよければ、参考にしてみてください。うん。全然買う必要はないですけど、こんなにも似てるんだっていうのをちょっと分かっていただきたい。うん。値段もね、ちょっとしか違わなくて、でほとんど説明、まあ、同じというか、対応してるって書いてんのに、よくよく 見るとっていうか、よくよくちゃんと調べると、なんかカバーが対応してないとか、バッテリーが対応してないとか、まあいろいろね、書いてあることが分かったので、まあ、そういう商品が結構 Amazon に溢れてるんだよっていうのを皆さんにお伝えできたら、まあこの配信もやった意味があるのかなと思います。はい。じゃあ、この夕方のおやつ時間の配信はここまでにしたいと思います。明日ね、収穫来るらしいんで、はい、まあ、このあと梱包して、梱包って言ってもさっき届いたばっかの Amazon の段ボールね、Amazon の段ボールをただこうまたガム手でまたピッて止めるだけだからほとんどやることないんだけど、はい、明日収穫してね、返品手続きやる、手続きというか返品したいと思います。はい。それではまた、次の、うん、違う違うじゃない、夜か。はい、また夜の配信でお会いしましょう。バイバイ。